どうも、365日レトルトカレーを食べ続けるおっさんです。今日はハウス食品ザ・ホテルカレー、焙煎したスパイスの豊かな香りを食べてみたいと思います。ザ・ホテルカレーはこのシリーズ2回目、前回は赤ワインの、ホテルカレーをこちらですね、食べたんですけど、今回は焙煎したスパイスの豊かな香りということで、パッケージも、色が違ってまして、また違った味なんだと思います。それでは準備します。ザ・ホテルカレーが出来上がりました。いただきます。このホテルカレーは滑らかソースっていうのが一つの売りだと聞いてます。ご覧いただけますか。確かにとても滑らかな、とても美味しそうなソースです。辛さは中辛の表示なんですけど、タイトル通りスパイスが効いてまして、ピリリと辛い感じがします。何かとてもちょうどいいっていう感じがします。入ってる具材の方は、野菜などはほとんど見られません。牛肉ですね。美味しいです。完食しました。ごちそうさまでした。滑らかソースっていうのがこのシリーズホテルカレーの売りだと思うんですけど、まさにその通りで、ただ僕自身はソースが滑らかであるかどうかというよりも、ソースの、コクというかその味そのものに期待していつもカレーを食べるようにしてるんですが、このカレー、万能型というべきか、オールマイティというべきか、味自体に強い自己主張がないもんですから、他の料理との組み合わせで、そのうちの料理の一つということで、楽しむことができるんじゃないかなと思いました。はい、それではまた明日お会いしましょう。さようなら。現在のランキングをどうぞ。